多分ね、キャラと音で分かると思うんですよ。影武者になっても分かると思う、ね、すごい開放感ありますよ、ここにいると。しかもバスはみんな聞いていったという、あの微妙に嬉しいバランスがね。ここでタバコ吸ってたお客さん、あの運転しましたからね、酔い声で。私先輩なんていれません。あテントが飛んだのをもう気にせずに。じゃあどんどん始めますか。なんかこれ風との戦いになりそうですね。じゃあよろしいでしょうか、初めて。じゃあ、あの KK ブローのなんかね、素敵なウクレレなとはいつもどうでもいいという三森君。最近言われてるんですよ、あの三森君飽きたから、あのもっと素晴らしいゲスト呼んできてとか言われちゃってね。うちそのうちいらなくなっちゃうんじゃないですか。毎回だけど聞かなきゃなんねえのかよとか言われちゃって、次悲しかったですけど、まあそんなことで三森君ね、あの、まあ、ちょこっとだけやります。でなんか2人があの写真を撮ったり、あの、ね、もうコラボレーションをやる気満載ということでね、あのテントもついになくなってしまったという、ね、テントにも逃げられました。あの、地元の犬の、ご当地ソングやってます、三森犬と申します。ちなみに私ね、あの知り合いが藤枝市大手ってところにいて、あの昔なんか鉄道関係の仕事してたそうです。なんかあの相良まで電車があったんだよっていうのは本当ですか。もうなんか僕ら生まれるか生まれないかの頃いなくなっちゃったっていう。岩田まで。なんか大手ってとこがあれなんでしょ、なんか本中心地で藤枝駅のあるところが外れだって言ってましたよ。それだけは知ってます、藤枝で。まあそんなこと関係ないんですが、伊豆と関係のない三森ですが、じゃあ修善寺というね、さっき話が出たんで修善寺の曲を1曲、修善寺ストリートというオリジナル曲を聴いてください。やっ、はい、あの頃は駅に人が溢れ、街は歓喜に満ちてた。でも古臭い街が嫌で、彼女と都会に飛び出した。ある日この
浜見峠とロックなんで全然浜見峠とハワイアンっていうのもあの動画になってて浜見峠でロックってもうほとんどやりたいだけですよね。あのここないってことは音量制限がないってことです。ただしあまりやりすぎるとあの道の駅敵になる可能性があります。あの立ち寄らせてもらえないというね。あの挙句の仕事にも響きそうな気がするので。バスは駅降りちゃダメ。いや、あの通過も許されないので。ってことでね、